はい、ということでね、今回はね2022月光マートに参加してきました。で、僕は一応3部で参加したんですけども、なんなら3部のね会場に着いたのが4時10分とかっていう、ちょっと二日酔いで気持ち悪い中参加してきました。それでね、今回ね、まあ例に漏れず購入してきたんですけども、整体を今回購入してきた整体が以前から狙っていたこちらです。西アフリカトカゲモドキですね、の ホワイトアウトオレオ購入してきました。いや、見てわかるかな、これめちゃくちゃクオリティ高いんですね。ちょっと開けてみましょうかね。こういうのっていつも思うんだけど、開けるの、あ、室に開いた。はい、わかるかな、これホワイトアウトのクオリティがさ、すっごい高くて、もう本当にちゃんと真っ白。普通ホワイトアウト、普通っていうか、まあホワイトアウトはこれなんですけど、結構ホワイトアウトってこういうちょっとここにちょっとだけ茶色っぽい部分があるんですけど、あ、ごめんごめん、こんな感じのがすごい全体にあってところどころ白みたいな場合と、こういう全身がしっかりホワイトアウトになってる場合の2パターンあるんですけど、この子はね全身しっかりホワイトアウトになってて、体つきもかなりよく、ちょっとふっくらとしててね、アダルトサイズのオスをお迎えしました。で、この子は一応うちにいるノーマルのメスの子と繁殖させてみようかなと思って購入させていただきました。いや、にしてもね、やっぱりいろんな生態がいて楽しかったですね。あのバワンリントカゲモドキだったり、まあ、ただやっぱりハイナントカゲモドキもうだいぶ値上がりしてましたね。最安値でも2万でしたね。1万台で出してるところはなかったですね。いやー、本当はハイナンをペアで揃えたりとかしたかったんですけどね。あとは帽子トカゲモドキだったりとか、あの辺も結構安く出ていて、なかなか狙いどころなのかなと思っていたりしながらも、今回はこのね素晴らしい子に巡り合うことができました。で、この子のセッティング動画は次回出していきたいと思います。それでは今回はここまで、以上にしていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。じゃねー。お前らチャンネル登録しないと僕が夢に出てくる。